こんにちは、ウルトラマイクロマニアックスです。今日は先日発売されたブレード MCP シリーズの最新作 MCPX-BL2 のレビューをお送りいたします。今回のレビュー機はエアクラフトジャパン様より購入させていただきました。本機は同社ブレードナノシリーズと130シリーズの中間にあたるサイズで、ブラシレスモーターを採用した上位クラスのパワー感、ナノ CPS で好評を博したセーフ機能の良いと小鳥をしたマイクロヘリ。本シリーズの祖である MCPX は、その発売当時、ブラシモーターの CP 機として好評を博しました。その後、パワーを求めるユーザーと、ワルケラ、ハイスカイ、アライン社などの同サイズライバル機との性能競争に伴って、ブラシレス化とサイズアップを施した MCPX-BL へと進化し、群雄割拠の時代が幕開けしたかと思われました。しかし、世の中の興味が高性能小型ドローンに傾倒し始めると、マイクロヘリ市場は一気に閉塞。他社も含め、ブレードブランドもマイクロヘリ氷河期に突入してしまいました。そんな中、新興 X 系社が細々と新機種を投入し続け、ドローンに飽きた旧ユーザーや新規ビギナーの心をつかみ、マイクロヘリ市場が静かに活性化。ブレードもライトユーザーをターゲットとして新機種ナノ CPS と MCPS を投入。セーフ機能という強力な訴求力がドローンで空物 RC の楽しさに触れたライトユーザーの目に留まる中、畳みかけるようにドローンと同じ CC3D フライトコントローラーを採用した初心者向け FP 機 70S と、ドローンでは当たり前となった高度抑制維持という機能をアップグレードしたナノ S2 を出荷し、市場を賑わせました。そんな中でナノシリーズと住み分けが難しくなっていた MCP シリーズは、その後継機を中級者向けと位置づけ、さらなるパワーを求めるユーザーを対象にラインナップの再構築をしたようです。一時、現行機終売、シリーズ消滅という浮き目にあっていた MCPX-BL のシリーズを復活させ、セーフ機能に加え、新機構のテレメトリー、刷新されたブラシレスモーターという装備を引っ提げ、ブレード渾身のマイクロヘリを投入してきました。本機 MCPX-BL2 はシリーズ復活を担うマイクロサイズにおけるフラグシップモデルと言ってよいでしょう。さて、そんな BL2 ですが、パッと見て大きく変わった点は2つ。まず、テールモーターがアウトランナーのタイプに変更。一般的に、インランナーは高回転志向、アウトランナーは高トルクの特徴を持っていますが、ダイレクトドライブのテールはメインローターの反転トルク打ち消しのため、回転数の急激な増減を要します。この大きな負担はテール抜けだけでなく、インランナー構造の放熱性の悪さが磁力喪失という寿命問題を引き起こしました。そんなわけで、後継機である本機は、対策として瞬時に高トルクを発生でき、放熱性に優れるアウトランナーに変更されたようです。また、MSR から続く、フィンノーズとハイネックが特徴だった2ピース構造のキャノピーも、130S 譲りの、砲弾型一体熱成形となりました。キャノピーのカラーリングは、初代 MCPX にあったトリコロールに先祖返り。パターンは、青赤白の鮮やかなストライプが映画トロンバリに屈折し、既視感を持ちつつも、近未来感が演出されています。なかなかかっこいいです。スペック。
重量は実測で 54.6g、バッテリーが 16g 前後なので、スペック表より 10g 重くなる計算でしょうか。飛行テスト。まずは、スタビリティモード Z で離陸。超不安定のホバリングですね。このモードは、スロットルスティックの応答はダルとなりますが、高度維持制限機能を持っているので、ビギナーが陥りがちな、急なスロットル前提による落下を抑制するだけでなく、上昇しすぎも抑えてくれます。あれ？ひたすら上昇していっちゃうな。これ以上の高度は、視力の悪い私には危険なので、下ろします。試験結果が伴わずすみません。スタビリティ Z モードだと角度制限があるので、舵の利きがぬるくて、フライバー付きのような感覚です。ピルエットは 3D 機としてはゆっくりというか少し遅めに感じます。スタビリティ Z は普通に周回飛行に向いてますね。何かかっこいいスケールボディを搭載して飛行させたいところです。次はスタビリティモードで飛行させてみます。ポチッとな。だいぶスティックの応答が機敏になり、運動性能が良くなった感触があります。一番違いがはっきりとわかるのは、スロットルスティックの応答性が良くなってること。次はピルエットを試してみます。スタビ Z と差があるでしょうか？差があるようには感じられませんね。とてもゆっくりです。このモードは 3D でパニックボタンを押した時に姿勢を取り戻すモードでもあるので、Z のダルな応答性を嫌うなら、このモードを離着陸の主モードとしても良いかもしれませんね。そろそろバッテリー切れの時間なので、下ろします。2回目。今回は 3D モードをテストします。ブラシレスモーターのパワー感はとても良く、ピッチポンプの引きがシャープです。まずはフリップ。ネガティブピッチの押し上げも回転落ちなく機体が浮きます。テールも急激なピッチ変化による負荷に負けることなく追従してますし、とても良い感じです。
次に、パニックボタンで発動するセーフモードを試してみましょう。セーフモードはですね、背面からのパニック。姿勢回復成功。もう一度試します。背面とかしながら流れたパニック。流れを打ち消すようにロールやフリップしてくれるようで、ほぼパニックボタンを謳歌したその場に収まります。ただし、姿勢回復にはある程度の高さが必要ですので、自分の目線よりは上でないと、パニックによる姿勢回復で高度を失い、墜落します。図らずしも、デュラブル性を試すことになってしまいましたが、機体が軽いおかげで、全く破損なし、尾翼とキャノピーが外れただけで済みました。その後も、落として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 、落としまくりましたが、全く壊れ知らず。軽さに勝るチューニングはない、という名言は、車レース界の常識ですが、RC ヘリにおいても、軽さは壊れにくいというファクターとして、パイロットを育ててくれる重要な要素だと思います。ここからは自由飛行を楽しみます。大した技はできませんが、私くらいのビギナーに毛の生えた程度のスキルにちょうどいいです。楽しく操縦できました。